平沢です。ジャッジャーズよろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。さあ今回はこちらです。ドゥーン、炙りチーズサーモン。この2つの炙りチーズサーモン、1つはね、炙り機、通称炙れるくんで炙った炙りチーズサーモン、そしてもう1つはこの稲葉がね、バーナーでラーって魂を込めて炙った炙りチーズサーモン2種類用意しましたよ。通常は厨房にある炙れるくんで、そう炙りチーズサーモンは作ってる。まあ、今回はね、今ちゃんあのこの炙りチーズさん食べ比べしてもらって、一体どっちがね、炙れるくんで炙ったやつなのか、稲葉が炙ったのかっていうのを見極めてほしいなという企画ですね。はい、僕結構あの炙りチーズサーモン食べるんで自信ありますよ。わかるよね、これ多分大丈夫だと思います、ね、そうね、はい、結構ヘビーって食べてますね。そうですね、これを外すっていうのはちょっと、あ、ちょっと外されてます。いや、ちょっと、あ、今プレッシャーがズンってきましたね。きた、炙りチーズサーモンの香ばしい香りがしてますね。召し上がれ。では、こちらからいきたいと思います。いただきます。どうぞ。めっちゃうまいっす。あ、うまい、めっちゃうまい。まあ、美味しそうやね。うん、ゆなちゃんの顔が見れたらうまそうやね。いや、本当に美味しいですね。香ばしさがたまんないですね。なるほどね。はい、続いて、はい、こっちですね。炙りチーズサーモンって濃いんで、空腹にガツンと効きますね。なるほど、美味しい。いただきます。僕が思うのは、こっち側が稲葉さんが作ったやつ、おで、こっち側がアブレル君で作ったやつ、まあ、その心はいつも食べてるので、うん、結構焦げが強い感じがしたんですよね。なるほどね。こっち側が見た目ってことですか。見た目です、これ見た目の話。焦げてるところと、あんまり焦げてないところとムラがあるっていうんですかね、っていう風に思って。なるほど。で、こっち側は結構均一に綺麗に炙られてたので、そうだなっていう風に思いました。自信的にはもう 95%、 いや 100% いいと言っても過言ではないかもしれない。その濃い自信ですね。はい、ということはこっちが稲葉さんで、こっちが炙れる君。これファイナルアンサー。はい、大丈夫ですか。稲葉君と炙れる君。今からでは正解発表しますよ。はい、炙れる君が炙った炙りチーズサーモンはいや、そうですね、はい、自信満々でしたからね。そうだな、うん、なんか僅差ぐらいのレベルでうまいっていうことやったんで。いや、そうです、まあ、いや、もうまあ、もともとはどちらも美味しい炙りチーズサーモンですからね、まあ、やっぱ両方うまかったっていうことか。はい、まあ、こっち言うと炙りでくんで、誰がやってもこのクオリティが出てくる、うんうんうん、そうですね、わけっていうのがやっぱ全然すごいね、はい、誰がやってもいつでもこれできるっていう。炙れるくんっていうのは、うん、お皿にお寿司を乗せた状態で流すことができて、そうだね、どの商品も均一に同じクオリティで炙ることができて、本当に美味しい。そう、まあ、優れものですよね。いや、そうですね、くら寿司ではこうネタに合わせて炙れるくんとバーナーの両方とも使って、そう、それ使い分けてるということですね。こっちの方がよりっていうのは、そっちのバーナーのやつ使うやつもありますよね。はいはい、アブレル君がね、はい、炙りを担当してくれてるみたいな。いつもお世話になってます。アブレル君ありがとうございます。はい、今回はまあこんな感じでしたね。この動画良ければグッドボタン、高評価、そしてチャンネル登録もよろしくお願いします。ここまでは178こと稲葉と岩沢がお送りしました。やむよやむ、ありがとうございました。